みんなで一緒にモンハンライフのアートと言います。こんばんは。今回はイベントクエスト VS 調査クエスト、装飾品を集めるならどっちを優先した方がいいのか、これを検証していきます。まずは調査クエストの基本的な知識です。危険度3の紫枠は封じられた弾が 40%、 刻まれた弾が 60% です。刻まれた弾からはレア12が 3%、 レア11は 20% です。刻まれた弾からはレア12は 0%、 レア11は 8% となっています。そしてイベントクエストを29回回した結果がこちらです。報酬確率を変える幸運などのスキルはなしで確認を行っています。合計弾数は175個で、1クエストあたり6個出現しています。調査クエストと比較する刻まれたと封じられた弾は平均で5個です。装飾品のレア12が入手可能な封じられた弾は確定報酬ですが、結局回数をこなすので特に関係はありません。つまりイベントクエストを紫枠で考えるとこのようになります。調査クエストとの大きな差は幸運、強運、激運が適用されます。では報酬系スキルをつければ差が出るのか、こちらをご覧ください。下は激運チケットを使用した場合です。1クエストあたり報酬が2個増えています。しかし増えているのは刻まれた弾のみです。封じられた弾が2個出たのは1回のみでした。これらのことから封じられた弾の追加枠は 1% 程度と予想されます。つまりレア12目的では危険度3の調査クエストに比べ優先度が低いと言えます。ではクエストを回す必要はないのか、答えはノーです。まず大きな違いが、参加条件がマスターランク24以上、調査クエストではマスターランクが100以上となっています。イベントクエストと同等の危険度2の調査クエストは参加条件がマスターランク17から24です。またクエストを集める必要がないというのもメリットです。これ以外にも同じクエストを周回するため装備が固定できます。こちらは危険度2の調査クエストとイベントクエストの比較表です。太古の弾の分が封じられた弾と刻まれた弾に移っているのがわかると思います。枠数も紫5枠相当になるので危険度によりも優先度は上がります。マスターランクも比較的上がりやすいのもあり、今回のクエストはレア12目的ではなく、マスターランク99以下のハンター向け、もしくは調査クエストを集めるのが困難なソロ救済クエストとなっています。討伐時間があまり伸びないのであれば幸運系のスキルをつけることをお勧めします。概要に簡単討伐方法を載せておきます。ぜひご覧ください。ご視聴ありがとうございました。もし参考になりましたら評価、チャンネル登録よろしくお願いします。